このように植えました。そちらの根切り棒を立っているところから掘り上げてこちらに植えたんですね。根切り棒の右側にジャガイモ、アンデスレッドが覗いていますが、ジャガイモ掘り残したやつですね。春に結構収穫しましたからね。さて、次は向こうに進んでいって、今見えているような竹の切り株を処理した後もこっちに戻ってきて、ここの竹株そちらとまた掘り上げて、必要な場合には苗も掘り上げて他の場所に移してというようなゲーム遊びみたいなことをしなきゃないですね。これもラベルを見ますと友って書いてありますから、友野さん、浜さんが出品された黄斑入りムサドワーフナムは、沖縄にいた頃にヤフオクで落札した苗の子孫株なんですね。まあ、当時はですね、フイリームサドワーフナムはというのは3万円ぐらいで出品されていたんですよ。で、その時は何本目かの出品だったのかもしれませんが、私はそのままの価格で落札できたんですね。そして当時はですね、ムサフロリダとかアエアエとかは、まあ3万円初値で4、5万円で落札されていて、ムサアエアエの中苗程度のものなんかは本州から沖縄までの送料を入れると6万円ぐらいかかったこともありましたね。まあ台風でダメになっちゃったんですがね。それでその後、まあそういうバナナ出品者にとっては黄金時代があったんだと思うんですよ。で、その後何年かしてリーマンショックがあって、それでバナナの出品価格が下がり始めたんです。それまでのと同じ値段では落札されなくなったんです。それで出品者たちも気がついたのか、少しずつ値を下げてきたんですね。そうしてまた一定の値段に落ち着いたんですが、2年ぐらい前からまた下がってきたように思うんですね。もちろん高い出品、高値の出品というのはありますが、そういうようなものはほとんど落札されていませんよね。まあ、入札者の心理としてはですね、おそらく初値が高いとほとんどの人が敬遠して応札しないと思うんです。例えば5万円なら5万円で落札してほしいと思ってもですね、まあ9800円で出すとか、もう思い切って1円出品にすれば競り合っていって、まあ5万は無理でも9800円以上の2、3万円では落札される可能性があります。競り合うとですね、まあ競争心理が働いたり、あと意地になる人たちがいますんでね、意固地になって落としてやるとか、あいつには負けないとか、そういう、まあ根性の良くない人たちがいるんですよ。私はそういうふうに、もし入札しててもそういうような状況になったらどっかで降りることを考えて、大体は降りてしまいます。馬鹿げたことですから。そのバナナ苗を欲しいという気持ちじゃなく、意地で落札するというのは、まあ意地が悪いですからね、人間性の問題だと思うんですけどね。それで最近また
最近って今年になってから落札価格が下がってきたように思います。ちょっと高めか普通でも落札されていない苗というのがありますよね。まあそこに四国のバナナさんなんか価格破壊の出品をされて、まあどんどん落札もされて、落札価格、平均価格を下げるのに貢献するような、まあ他の出品者たちにとっては、まあ、疎ましい存在かもしれませんが、ある意味では、初心者たちにとってはですね、スターですね、スター誕生ですね。価格破壊のスター誕生。まあ、バナナの、オークションとかそういうのにスーパースターみたいなのが出てくるとは、まあこれも時代の趨勢なんでしょう。よしあしの問題じゃなく、いろいろな状況がそうさせるんだろうと思いますから、私はそれに関してはぜひ善悪のコメントをするつもりはありません。あとまあスター誕生といえばブログでですね、まあ沖縄の那須さんと豊岡の金太さんですか、金太の那須、漫才コンビみたいなスーパースターみたいなのが出てきましたよね。あの二人はバナナやめて沖縄から北海道まで漫才のまあ興行、強行ですか、押してもやっていけるんじゃないかと思うような掛け合い、絶妙な掛け合いをやってますよね。まあこれでバナナ界にも3人のスター誕生があった年だということになるでしょう。まあなかなか面白い現象でいいことではないかと思います。さて今日はそっちは手強そうなのでこれぐらいにしておいて、下に降りていって他のバナナ畑の草刈りをしようかなと思いますね。iPod Touch は縦向きにして撮ってますので、昨日と今日の友野さんの2本を撮影しようと思うと横向きにしなきゃないから、ちょっとおかしなムービーになるかもしれませんがね。